おはようございます。オリンポスキャンプのお時間です。今日はちょっとこの荷物がかさばりますけども、池を見つけたので、池キャンプで肉料理とともに酒地肉林キャンプをしたいと思います。意味は違いますけど、女気は全然ないです。乾ソロなんで、楽しく、お肉を食べながら、癒せれるようなキャンプをしたいと思います。ではこの荷物を積み込んでレッツゴー。はい、山です。めっちゃ近くに山ありました。目的地まであと少し頑張りたいと思います。ちょっとこの池のあたりで、テント張りたいと思います。ここをキャンプ地とします。設営完了しました。本日は、アルパインのポップアップシェルター2で、ちょっとキャンパーさんが多いので大きい声はあまり出せませんけども、ゆっくりしたいと思います。こんな感じです。いい感じです。ゆっくりできそう。カプセルホテルみたいな感じ。ゆっくりします。なんと売店もあります。自分が持ってきたビールは夜飲んで、とりあえず生ビール飲みたいと思います。さて、ビールとおでん飲んだんでテントで肉焼きます。小分けして持ってきたんで焼肉スタートです。うまいわ。じゃあお疲れ様でした。ちょっと高いおでん食べた後に焼肉テントで食べてます。ちょっとナッツはい、お給料してました。めっちゃ気持ちいい。テントの中からこんにちは。暑いので扇風機をありながらお昼寝してます。ゆっくりしよう。おやすみなさい。ボートもあります。ボートは今日は乗りませんけど、キャンパーさんだらけです。ここに売店もあるし、めっちゃにぎわってます。キャンプでめっちゃ多いっす。焼肉できました。マットさんめっちゃ燃えてます。あれことや。夜も暗くなって夜遊びの時間がやってまいりました。ランタンたちに癒さ
されながら、うわ、よう燃えてるわ。やば。まあキャンプ最高です。次回のキャンプはね、まだちょっと未定ですけども、またいろいろチャレンジしていきたいと思います。今日はなんかとてもお腹いっぱいで、まだお肉いっぱいあんねんけど、ちょっと食べるかどうか分かりません。火遊びして寝たいと思います。それでは皆さん、明日も良い一日を。めっちゃ燃えてますわ。飯作られ。火やんでから飯作ります。やばいやばい、うまい。肉。肉の焼ける音をお楽しみください。空腹に満たされ、あとは睡魔のみ。今日も一日とても疲れましたけども、いいキャンプができたと思います。またとてもいいキャンプを完成させて次へ向かいたいと思います。では皆さんご視聴ありがとうございました。また次の動画でおやすみなさい。